阪神タイガース VS 巨人岡田監督コメントまとめ。3回に西から3連打、いやいやもう2点しか入らないからね。伊藤も本当全然あんまり良くなかったんだけど、守り勝ちというか本当しのいでしのいで。リリーフ陣はタイガースの強み、切り式は久しぶりだったんですけどね。勝ちゲームも僅差ばっかりなので、ちょっと勝つ時も休ませたいんだけど、波に乗れないというか点を取れないので、2人には酷だけど頑張ってもらわないと。あの場面で決めた森下の打撃はチャンスで点がまだ入っている方なので、久しぶりのね、先制点というか2アウトだったしね。ほんと大きな2点だった。まとめ、伊藤は良くなったがよく粘ってくれた。岩崎、ゲラには今は頑張ってもらうしかない。2アウトからの森下の先制打破大きかった。